けるで。ちょっと待ってな。これ松ぼっくり貼ってるよ、もう。はい。で、はい。ちょっと待ってや。追い松ぼっくりをちょっと置いといた方がいいかもしれない。ちょっともうこうやったらいいんですかね。うん。いや、もう普通に摩擦でジョリって。その縦で。縦で。こうん。反対でやってみたら。そっちの方が。うわそれ。これで使うんですか。そうつく。それで朝紐に落とすね。その火種を。もっと連チャンでやってみ。そう来た。でその上に松ぼっくりちょっとポンと置いたら。いく。来た。来た。おーすげえつくんやこれで。つくよ。俺で追い松ぼっくりしたら、もうそれ十分やと思うで。あとは薪についてくれたら OK やんな。つくやろ。それでいこう。すごない？松ぼっくりそんな燃えるんですね。松ぼっくりめっちゃ燃えるよ。すげえ燃えるな。すごい燃えるじゃないですか。しかもさ、燃焼時間が割と長いやん。はい最高ですね。いや最強の着火剤やね。松ぼっくりこんな燃えるんや。めっちゃ綺麗。すごいやん。これ最高や。これはもう多分大丈夫や。いける余裕でいけるよ。すごっ。もうそれ松ぼっくりも入れやんでいいと思うで。上に巻き重ねるぐらいとかでもいいと思うし。しかしこれをさ、今ここあるやん。これをこうなってるけど、これをこう縦に突っ込んでるとかってやっといたら、こう煙突効果でちょっと上に上がってくるから。すげえ。燃えるんだこの薪。結構燃えるな。でも燃えそうですね。いや、いいなこれは。かなりいいよこれ。最高じゃないですかこれ。もうこれはいいな。これ直樹一般でテンション上がるで。何もせんでいいや。それでいいよなこれ。完璧やんこれ。しかもそんな大きくないですね。いやちょうどさ、3、4人ぐらいでやんのに囲むのちょうどいいやん。ほんまにここぐらいですね。ちょうど出たぐらいで。網敷いたら最高やな。完璧っすよ。ちょっと燃えるな、すごい。いやめっちゃいい。やばいこれ。しかもさ、下やからさ、こう火上に上がってるけど、ちょっと怖さないね。危なさがない。目線じゃなくてね、ちょっと下やから。そうなんや。こんな燃えるんや。いやこれはこれでいいよ。なんか上からあんま燃えへんかなと思ったけど、ちょう
いいですねこれぐらいで。完璧や。めちゃくちゃ完璧や。燃えへんわけでもないし、うん火強いわけでもないし、いやでもこれ結構あったかいよ。ちょうどいい。ちょっとビール持ってくるわ。いやこれぐらいの温さでほんまちょうどよかったですね。いやよかったわ。乾杯しようか。小さいか。よう燃えるなさすが。とりあえずこれでいいか。乾杯しようか。はい。じゃあすいません。焚き火台完成に。しゅうさん、何年間お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。うん。これは最高の贅沢ちゃう。これは最高の贅沢ちゃう。今日できてよかったな。いいっすねこれ。いいな。それしい。そのベンチよくない？これいいですね。何これ。え、もうあったん。あ、それはもう家で使ってるやつ。これずっと見とけるんな。ちょうどいい。ただでもスウェーデントーチはここに放り込んだら全部一気に燃えてもらうからあかんねん。あ、そうなんですか。燃えすぎるんですね。そうそうそう。あれは中心にさ火種落としてちょっとずつ燃やしていくってやつやから。あれって全部燃えるんですか。うん最終的に。最終的にバッカーンって言われるじゃん多分な。すげえ。だけタクロってでも来るべきやでこれ。燃える。いいな。
しましょう。網。その上に乗る網。これさ、これかましてみて。これ多分一番でかい網だと思う。ギリギリ乗らん。乗んないですね。乗らんな、それ。この辺ぐらいやったら。家にあるやつ持ってきたら多分思うんだけどな。持ってこうかな。どう頑張っても乗らんやろ。ギリギリ乗らんやな。弱いな。危ないですね。ほんまにちょうどぐらい。これも重いからな。こうやろな。ああ、でもいい感じやな、これ。おお。いいっすね。割とこう。ゆっくり。お玉はあります。かなりひしゃげていってんな。俺出るとこやったんや。
い火力がいい火力。これはい箸どこいやマジでこれいい感じやな。これはいいですね。うん見た目どうこうよりもさ、なんやろ、やってみて思うけど完璧よないな。これ以上はないな。な。なあ、求めとったもん完璧にできてるよな。いやまだ早いんちゃう。まだ。今いらんで。どっちかやったら負けの位置っていうか。いただきます。なんか一応も悪くないけどな。激強火。あれだけで。おっさけ。ちょっと来週月曜日ここでキャンプしようかな。いや、できますね、これは。どっか行こうかなと思ったけど全然これでいけるよな。これでいいですね。やばいなこれ。コスパが良すぎるんじゃないですか、こんなところでできる。これはえぐい。全然巻いてない。15本。あれ使ったらいいやん。完璧なのかな。完璧やなこれ。あるな、なんでも。なんでもあるな。なんでもあるな。やるなこれ。できるな。うん。これ合わせよう。ちょっと補強しよう。した方がいいわ。熱っ。熱っ。重いっすよ。めちゃくちゃ重いよっ。あ、でもこう横にしてる方がええな。巻き入れるの。うわ。ちょうどや。焼き鳥屋やからな。これはあんねん。ほんまこれ
この間で焼くやで串引っ掛けてな。完璧やもう完璧やなこれな。よっ重い。よっ安定が違うわ。ややへこんでるけど安定が違うわ先ほどと。いつになったら湧くのこれ。時間かかるかも。なあかかりそうやな。これでもずっと見てくれるな。いいですね。でも2つ作らなあかんな。これいいな。煮るだけでいいですね、これはもう。いや飯関係なく。うん酒とこれだけでいいですね。こんな贅沢空間ないで。ちょっとやろうかってできますもんね。おにぎりあるから食べよう。なんかさほんでこれ足元めっちゃぬくない？残り。あったが。なあ大体こういうのやってたらさ足も寒いやん。足元めっちゃぬくいからさ寒さ感じへんよな。下から下から来るから。うんあんま強いんだよな。足しますか。あそうあそう暑いよな。なんでわかんの？あ、いきそうやもうおーうまそう。やばい。やばいな、キムチ鍋は。う。なこれでも鉄柱をさ、やっぱもうちょっと細くした方がいいかな。幅を。むしろ網いらんぐらいで。あー、網なしで。うん。煙が急にえる。これ
うわこの方がいいんちゃう。ちょっと遠いな。ちょっといいやな。かなり遠いよな。いや焚き火するんやったらいいな。うんでも鍋するんやったらちょっと遠いかもしれないですね。そういな。鍋とかやっぱどうなんやろ。炭火とかコンロでやった方がもう早いんかな。うん多分カセットコンロでやったらもう今頃ボクボクや。煙えぐいな。湿ってないなこの薪が。意外と。ミスった空気送らなあかん。結構深いから割とでかい炎できそうですね。俺積んだら積むだけめっちゃでかそうだろうなうんうんやつできそうですね。やばい。いいこと考えた。これね横を使う感じで。よっ。これ焼き芋めっちゃうまそうやなここでやったら。熱いっすよね割とやっぱり。めちゃくちゃ熱いね。熱こもりまくってんで。これ短いもんこれじゃ。あ、いいっすよな。いやさすがやな。松ぼっくりすげえな。うん熱いやろ今旬。そっちめっちゃいってんもん。いけてんちゃうもん。わかねえなおめえは。全然。意外とこの辺の方が強いかもな。やばめっちゃいい感じや。すげえな。そこは多分めっちゃ激アツやねんな。そこに持っていこうか。いや熱い熱い。こんなでかいのに
楽でしょ。この楽で次出します？いや今はまだいいかも。おお、これで分かんかったらおかしいで。いいから。これはえぐいな。日の後始末は大変やけど。それか鍋もうないや鍋な。あっちじゃないな。焦げすぎるんですかね。うん。でもこの辺は多分すぐいい感じに焼けると思う。でも僕沸いてきてるやん。あ、もう沸いてるじゃないですか。うんめっちゃ沸騰してますよ。溢れてる溢れてる。うえー。けどいい感じ。こういうとこ火加減調節ができませんなこれ。熱い。熱い。激アツやろな。サンキュー。ちょっと待って。熱い。熱い。これは多分無理やわ。ちょっと待ってな。多分今最高火力やろ。そう。うん、でもそうや。これ全然何も見えへんけど。熱い。え？何そうだ？寒いバカそら。おお。やれるなまだ。うん。一回生やったら。大きい喋ってんねん。シュン。え？シュンしかおらないの。シュンしかおらんよ。飛行機の声出さすの。